号機案道義。2号機案道義。2号機案。はい。はい、いいですよ。はい。2号機案は、赤坂社長に道義申し上げます。去年の取締役報酬が2億4400万、今年は4億600万、人としてありえないじゃないですか。ニューヨークまで14時間も、飛んでる機長の年収が2300万ですよ。はるかに多い年収。JAL を無報酬で立ち上げた稲森さんが、謙虚にしておごらずさらに努力って言葉残したじゃないですか。稲森さんが亡くなっちゃえば関係ないんですか。取締役報酬を現場の機長の年収よりも安くして、余った金で、リストラしたり、またまだ全員国際線の CA さん戻ってきてません。そういう人たちを助けてあげるのが、一人残らず助けてあげるのが人としての道じゃないかなって私は思いますけど、皆さんそう思いませんか。ご参加ありがとうございます。以上です。この討議につきましては、後ほど会社原案と合わせて審議をさせていただきたいと思いますが、取締役報酬につきましては、高すぎるよ。